こんばんは。今年の夏暑かったですね。急にまたね、いろんな出来事ありまして、まず今週はね、テーマはほら誇り高き男なんですけど、その前にね、奥沢さんの映画が、つい最近封切りになったんですよ。先生はほらね、アメリカの方にヨットに、シアトルの方行ってましたね。その間に僕らはそう試写会から何からレセプションから全部見てきたんですよ。そうですか。13日の日に見させてもらいまして、あ、どうもありがとうございました、ね、いやいや本当に、ね、とりあえず自己紹介から、はい、先生、はいはい、アザブメンタルクリニックの理事長をやっております。それで大学の方で心理学の教員やっております、黒岩隆です。よろしくお願いいたします。そうそうそう、まあまあどうぞ。どうもこんばんは、銀座社交療院協会の奥沢です。はい、こんばんは、アニハヤトです。よろしくお願いします。こんばんは、クラブグレの北川桃香と申します。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。ということで今日は、多士済々、ドクターもいれば俳優さんもいて、銀座の、ね、トップクラスのママが、はい、とりあえず今回、グレのママに就任するということで、桃香さん、おめでとうございます。ちょっと本当におめでとうございます。おめでとうございます。ね、この前聞いたんですけど4年ぐらいでね、はい、ママの座を射止めたというか、この激動の時代で相当努力なさったと思うんですけど、この前奥田さんのレセプションに、はい、ね、隣の席いらっしゃって、はい、どう感じましたあれ？もうかっこいいという思いだけでだけれど、かっこよかったですよね。かっこよかったですもうとにかく。それのあれじゃない？ちょっと待ってください、これ。ちょっとママさんの前にこれはちょっとこれ見せたんですけど。そうですね。ももかママこれに言うんじゃない？そうですね。ね、確か目立ってますね。これ発表会何の時ですかこれ？ちょっとこれ光ってる、はい、大丈夫？こうか、これで光か、あ、この辺か、その角度が最近ですね。これ週刊文春かなんか出てたんですけど、奥田さんこれなんですか？週刊新潮です。週刊新潮でした、ごめんなさい、はい、週刊新潮です、はい、先日、東海にですね、はい、クラブパルテノンで、はい、映画の、制作発表会をやらせていただきました。で、私の長いお付き合いの銀座のスタッフで、女性のママナンバーワンクラス、また、元気に頑張ってる、目立ってるお嬢様方が、50人から60人女性で、スタッフ総勢で150名、もうクラブパルテノンも今までそういう形で、会場を人に提供したこと一度もなかったんですけど、オーナーママが僕との長いお付き合いということで、開放していただいて2時間、やらせていただきました。もう非常に豪華で、皆さんお忙しい時間に集まっていただいて、もう大変感謝している次第です。それで僕らはね、ドーマンさんと映画見たじゃないですか、ね、試写会行ってきました。試写会拝見させていただいて、はい、そして松方弘樹さんがそのまま奥沢健二という、奥沢さんの名前でやられてるんですけどね、はい、なかなかその当時 そのなんか銀座の雰囲気だとかいろんなのが非常に出てて、まあ思ったのはですね、僕ね、松方弘樹さんがよくね、はい、奥田さんがなんかこうやられてちょっとネクタイをこうシュッとこう締められるの、うまくなんかこう、そうなんですね、なんかお客さんになんとか、いや銀座ではそういうことはございませんって、こういう時になんかその特色よく取られてるっていうか、ちょっと緊張したりご挨拶する時に、はい、どうしてもこうネクタイをこうそこを、ね、と直す癖があって、そこをですね、偶然だったのか、それとも松方さんがこう僕の特徴を捉えていただいたのか、パッと出てきて奥沢健二とおっしゃるときにこうネクタイをペッとこう直す、よく従業員が若い頃に打ち上げなんかやると必ず僕のモノマネやるときにこればっかりなんかそういう雰囲気も異常でした、はい、なんかそれ とってもありがたかったです、ね、良き時代のなんか銀座っていうか、そういう雰囲気も非常にこういろいろ出てましたよね、はい、なんかそうですよね、ママを鶴田浩二さんのお嬢さんの鶴田沙耶香ちゃんがやってましてね、はい、なかなか、はい、非常によくできた映画っていうのは失礼な言い方なんだけど、はい、非常に楽しませていただきました。ありがとうございます。
それ僕はあのアメリカ行っててちょうどそれ行けなかったんですけど残念ながら、はい、だからこれからはですね今日が今日からしたら静岡、今日から今日大阪大阪はい、はい静岡静岡そして京都、はい、京都で倉科先生と監督の和田秀樹さんが、はい、今日あちらで、今日から公開なんで、はい行って舞台挨拶をちょうど今頃なんでしょうかね大阪で舞台挨拶を先ほどそのおっしゃったのはこの、まあ、原作といいますか、はい、倉科先生ね倉科亮さん、先生が、はい、前この番組にも出ていただいた、はい、倉科先生がこう、はい、舞台挨拶女帝野王で有名な、はいはいそうですね、倉科先生ですね、はいはいはい、倉科先生が作ったものが原作が、原作が、はい、そして、こうテレビ今日突然初めて見た人分かんないので簡単になんかこうこんな風に映画化したんだとか簡単にちょっと説明をあの最初、はい黒服王という本を、はい、あのその前に僕 の, あの劇画になって、はい、で劇画にしていただいて、はい、それがクラブアンダルシアという第一弾が、2009年だったんですけど、はいはい、で映画化されて、はい、それのちょうど5年間経って、はい今度はクラブアンダルシア並木通りという、はい名前 で,、はい、で会場はあの以前は私のロートレックで撮影させてもらったんですけど、はいはい、今回はあのクラブレックスウォータービルのレックスというお店で、はいはい撮影を、はい、もう暑い中だったんですけどやらせていただきました、はいはい、昨日レックス行ってきたんですよ。あそうですか、それも倉科先生と撮影のお礼に、もう満員で席が取れもう満員あんな広い店がですか。そう、もうねカウンターでずっと待っててちょうど松川さんがこうね静木さんとお前ってこうねいいシーンがあるその席に座って、はい、ああこの席なんだなと思いながら一杯やってきました。藤子さんは、はい、見てないですよねまだ。はい、まだ見てないんです、ね、なので、はい、もうあの静岡の方でちょっと見させていただこうと思って、はい、今日行くんですか。いえ、明日の日曜日に、すごいですね、はい、わざわざ、はい、伺ったらですね、はい、静岡に土地勘があるんですかって僕伺ったらいや特別そうじゃなくて映画を見にだけ行ってくれる、はい、いや私は運転手でお迎えに行って運転手やって映画館の前の掃除でもしてましょうかっていやいや本当ありがとうございます。とんでもありません。だからやっぱり町のね銀座の町の活性化というかねやっぱり全ての人がもう本当一流店全部来てましたし全ての人たちがやっぱりね目指すような、まあ、内容的には、うんまあ、微妙なところもありますけれどやっぱり銀座の街の活性化のためにもああいう映画とか、ね、ああいうものってのはすごくいいと思いますね僕は。いやいいと思いますよ、あれ見ててやっぱりその、この番組で何回かねこうやってきてますその銀座の、はい、まあちょっとやっぱりちょっと、そこへ一元ではちょっといけないみたいな何かあったりでもそこへこう行くために頑張っていこうとかそこら辺が非常にストーリーの中に加味されてたし ね初めて行くのどうしたらいいんだろうみたいな、はい、そこら辺がうまく加味されたりいろいろしてたからそこには非常にいいドラマが出てたんじゃないかなと思うんですけど ね大ちゃんがねこの発表会見てましたけど、はい、ここにもいましたけど、はい、ご覧になりました、はいはい、拝見しました、はい最後は涙が出てきました。そうですよねどうしてでしょう理由はあまり言葉には難しいんですけれど、うんうん、そうですね初めて銀座 の, ストーリーを映画でやっているのを3つ目で見たので不思議な気持ちもしながら普段働いている現実で活躍なさってて不思議な感じもしながらもこうストーリーも自分で、まあ、いろんな経験と、まあ、ストーリーはねいろんな脚色もあるから、はい、重ね合わせながらすごい私が見ててもすごく新しい視点で面白いなと感じたりしていました、うん、ありがとうございます。奥田さんがやっぱりその銀座を知ってる人がやっぱりその参加してるから、はい、なんかそこら辺はあるんでしょうね。僕らの映画で、まあ、作ってるのと違ってまた奥田さんがそこにいらした人っていうともう一つこう中に入ったようなそういうのはあったりすると思うんですよね、うん、臨場感がですね。そうですね、そういうことね。現実的に銀座の古株が150人ですからねパルテノン、ね、もう本当にね皆さん来ていただいてねもうハラハラしてたんです。ある有名なお店の70何歳の大ママがお見えになるのがちょっと、お見えになって座れなかったらどうしようと思って、はい、ハラハラしてましたけども
ね、迷惑かけちゃったんですけど、もう本当に座れないぐらいの盛況でありがとうございました。まあ、地方でこれからもやると思いますけども、はい、まあそれでご覧になれない方がいたらまた DVD、はい、でということもありえるね、はい、10月の後半だと思うんですけど、近々に発売になりますので、ぜひぜひ、各 DVD 発売で大きなイベントをまた銀座の方でやりたいですね、はい、ありがとうございます、ね、この銀座ワンがね、それにちょっと1個噛んでもいいし、なんかね、そんなこともあ、いいですね、ね、銀座ワンだと視聴者の方々と皆さんで ね、パーティーとやりたいですね、はい、いいですね、そんなこともちょっと考えておりますけど、はい、ありがとうございます、すいません。黒岩先生はね、またね、あのこの前の本なんですけど、はい、あそこどこで買えばいいんですかね、アマゾンですか、この本ですね、はい、あ、ちゃんとしっかり持ってらっしゃいますね、はい、持ってきます、はいはい、一応これベストセラーになって、小学館全役員がこれはいいってなってくれたっていうので、今電子ブックでも売ってるんですけども、売り上げ好調で他人支援をやめると幸せになるっていうもので、最高です、あ、ね、社長、はい、読んでますもんね、はい、両方後ろに今しまって、あ、はい、こちら DVD、今日はね、もう一つ全然関係ない、はい、DVD の方なんですけどね、はい、もう一冊ですけど、はい、読ませていただいて、ありがとうございます、はい、で今週ね、あの麻布自動車の渡辺会長が出演する予定だったんですけど、あのこういう本をですね、また、うん、これですね、人の絆が逆境を乗り越える、はい、それもう一つありますよ、そうですね、大事なところですね、そうですね、はい、あ、これ光光ってる、どう、ごめんなさい、もうちょい、こう、もうちょい起こして、ちょっと、もうちょい起こして、ここでね、ワルの交際50、はいはいはい、こういう術、ワルのこういう術50ですか、もう大変に有名な方ですもん ね、 そうですね、あのハワイにハヤットリージェンシーから、そうですね、はい、もう麻布に160軒の、160棟のビルをねお持ちになってて、フォーブスで世界の6番目のお金持ち、そうですね、戦災孤児からね、世界第6位の大富豪へ、はい、これでまた、社長の、ね、紹介で僕も仲良くさせてもらって、あのまだ年齢相当いかれてますけどね、今からまだ仕事しようかとしてるんですよ、いいです ね、 ね、あの、あのね、僕らなんかよりももう20歳近く上なんですけど、まだまだね、あの老け込む年じゃないって感じで、やっぱりほら、それがいいですよ、それがいいですよ、ね、ドマさんもう隠居してね、ゆったりじゃ、そうなんですね、まだやるぞって、だから番組を出る出るとか言って、まあ、そういうなんかポジティブというかね、まあ、あの別にね、それなりのものをお持ちになってらっしゃってもね、そういう気持ちがあるってね、勉強になりますよ本当に、一緒に話してると、ね、またこの番組にも出ていただいて、そうですね、ね、また皆さんといろいろ討論したり、ね、やってみたいと思います、Amazon でねこれ買えるみたいですから、はい、ホームページで、銀座マンのホームページが入りますので、先生の、ホームページも銀座マンの方についておりますので、はい、とっても面白いです、僕は両方とも読ませていただきました、それで今日何でしたっけテーマは、ね、一応ね、はい、まあ、今日はとりあえずね、はい、あのグレーの、はい、ね、あのもう本当にもう、はい、一流店ですからね、本当のリアル一流店の、ね、来週から10月の1日から、はい、ママに襲名するということで、大出世だから一回、あの、うん、出だしからのちょっと思いを語っていただきましょういいですか、はい、あ、そうですね、ももかママの、どんな風にね、そうですね、本当にあのママという銀座に来てから4年になるんですけれど、4年でママって途中でちょっと止めていい、さんどうなん、4年でママってやっぱりすごいスピード出世ですよ、はあ、スピード出世です、はい、途中でもね、いえ、そうですね、4年になるんですけれども、はい、今こうやってあのママという肩書きをいただくことになって、すごくあの本当に光栄だなと思っているのと同時に、今の自分の気持ちで言ったらやっとスタート地点というかスタートラインに立ったところかなという気持ちで、問題はここからで、ここからはそうですね、マラソンでいうと42.195キロ、このマラソンをここからスタートして、あとは走ってみせるというところかなと思っております。どうもさん、どう、大ちゃん、どうですか、なんか、ね、ママになって初めてここからがスタートだって、
聞きましたよね。よくだよくあれだと、はあ、ママになってここでもうだそうそうそうじゃなくてね、そうそうそう、ね、こっからそういう人が多いですからね、うんうん、大相撲で言えばほら一の城っていうのが今すごいじゃないですか、はいはい、なんか上がってきてみたいなもんですね。本当にうちの女と一緒にしますか。まあ、彼も、まあ、おばしょめだというね。すごいですね。昨日ちょっと大相撲見に行ったら、昨日はね隔離を破りましてね、はたき込みで破って、ね、今日はちょっと千秋楽とですね。ちょっと結果知らないんですけども、まあ若者も出てきたりするんですけど、でも4年でっていうのはやっぱり素晴らしい。何かがあるからでしょう。そうでしょうね。どうなんですかね。重いでしょうけどね、重い、そうですね、頑張るという上に上がっていくんだという、うん、そう思った時が一つずつの半分ね叶ってると言うんですけど、やっぱりそう銀座はね叶わないですよ。そうですね、なかなかそう簡単に、まず私はこうなりたいって思った時に強く思うと半分叶ったみたいなもんだって言いますけど、そんなに甘くないからね。その辺をちょっと司会者みたいになっちゃったけど、でもあのこの銀座までもよくあの門戸さん何度かねこの会場に来ていただいてたんで、はい、ね、我々もちょっとあの応援しなきゃまずいでしょ。嬉しいですよ ね、嬉しいですね。なんか見た時にもちろんです。自分の今のお店で4年ですよね。いや銀座に、はい、銀座に出てからです。その前はどちらに OL をしていました。はい、それ OL からですよ。4年ですか。それって僕がホストクラブに行って突然4年でナンバーワンになると思うんですよね。ちょっと先生なれないかもしれません、はい、もうちょっとかかるかもしれない、はい、先輩の藤子ママとしてはどんな感じですか。彼女のイメージは、いやもうお美しくて凛とされてて、ね、グレイツさんという、ね、有名店でママさんやられるなんて素晴らしいと思います。おめでとうございます。素晴らしいですよね。第何代ママになるんですか。ママは3代目になります。3代目ですか、はい、じゃあ3代目って呼んだらいいんですか。いやそれは業界にですね。3代目だったらジェイソルブラザーズ。でもやっぱりあれでしょ、あのママでもやっぱり大変でしょ、やっぱりやられてるっていうのは。はい、うちはあのお店をクラブ富士をオープンしまして、はい、丸3年経つんですが、はい、まあ大変でした。もうあのクラブ富士オープンしたとき、だからフラ富士オープンしたってことはそこでママになられたんです。他でママをやってて、あずっとあの雇われというかあの他店さんでママをやらせていただいて、はい、自分の店を持ったのが3年前で、はいはい、どうですかママのやって大変ないろいろ苦労あった。ちょっといやもうあの私が言えることなど何もないんですが、 OL さんやられて4年でグレイさんのママやられるなんて素晴らしいと思いますので、私が教えることなんか何もないですよ、教えてください、はい、いいですね、美しいですね、2人で教えることは何もない、教えてください。いい会になってきましたよ、だんだん。いいです ね、 ね、やっぱりさゆりママが見込んだんでしょうね、はい、やっぱりももかちゃんのことね、さゆりママね、やっぱりママからこんな大きなお花届いて今日、うん、やっぱりあのお花あるとちょっと華やかでいいです ね、 そうですね、やっぱり花って、そうですね、今日なんかいい雰囲気でしたよ、花が。うちの娘に言われました、はい、男ばっかり何話してんのってすいません、申し訳ないですね。たまには女の人も入れてお話した方が、はい、私たち見ててつまんないとか言われてましたので、すいません、来週から来月からずっと気をつけて、それはちょっと、まあ、リッシャンにあのちょっとか感想というか、そうだ ね、 ですね、彼女、ね、もう本当にねとっても頑張り屋さんでね、ただあんまりこうなんていうか、私は今もうちょっとこのままがいいということでね、重要な役をねグレでなさって、あの今日仕事なさっていく上やっていく上で自分の思いとか、なんかちょっと話してみて。そうですね、さっきから映像が見えてね、とってもいい雰囲気で見えてるから、やっぱりちょっと出場して、はい、私はグレで歌舞伎部長という役をさせていただいておりまして、歌舞伎役者さんがあの初代のママからずっとグレをご愛好してくださるのを3代目で受け継がせていただいております。その役に合った自分であるために、桃香ママはじめ
エリカさん、マナミさんとチーママが2人増えましたので3人を支える形でグレをもっと新しいグレを皆さんに見せてやる見せたいと思いますので、それで私は支える形で頑張りたいと思っております。あのね、リスちゃんってね、いわゆる動物のリスじゃなくて、エリザベス・テイラーのリスなんですよ。リスって動物のリスじゃないんですよ、名前の由来が。エリザベス・テイラーのリス。リス、なんでリスちゃんって言うんですかって、とおこがましいのでリスにしました。リスじゃあれなんで、ちょっと点ぐらいでリスにしようと。リスにいたしました。名前の人っているじゃない、たくさん外国に、で略してリズリズって子供の頃から言われるんですよね。そうですよね。だからそれで、リズはあれだから濁っちゃいけないっていうのをスにしたんですね。はい、リスに呼びやすいかなと思って。頑張って、頑張ったらリズにしようよね。だいぶ行ったらね。はい。本当はそこに行きたかったところ。そうそうそう。今はリスだけど。はい、リスだけ。頑張りたいと思います。歌舞伎担当とかあるんですね、そういうのが。そうです。なんか私が入ったのは3年前なんですけれども、その時はもう歌舞伎部、相撲部、ゴルフ部と。結構宝塚部といろんな演劇部でたくさんお姉さんたちが部長を務められていて、で気に入った部に皆さん入って、で土日に行ったり、お客様と一緒に平日にゴルフに行ったり歌舞伎に行ったり、そういう。なるほど。その中でこう、その歌舞伎の方々がお客様で来る担当っていうんではなくて、みんなで。はい、それもあります。はい、銀座ワンプとかこうできるかもしれないわけなんそうですね、ね、そうですね、銀座ワンプ、部長だったらね、もう特任になってますよね、何度も来ていただいてね。久々にね、社長ね、はい、思ったんだけど、はい、10月1日は桃花さんのおそらく襲名祝い、ね、エリカさんとかいろいろまたみんなお客さんがいっぱい来て、後ろのこのシャンパンがいっぱい出るでしょうね、これ。あっちも、これ。アルマンド・ブリニャック ね。これ、ただこの僕がよく飲んでたこのキャティアね。キャティアね。よくドーマさん言いますよ、キャティアってね。そう、これなんですよ。これをね、やっぱり10月1日から2日、すごいんじゃないですか。シャンパンのね、もう注文がいっぱい入ったと思うんですけど。枝田さんが北北で、ね。まあ、ぜひ応援してください。よろしくお願いします。まあ、何よりもね、一つだけいいですか。先ほどリスちゃんもチーママがママと同時にチーママがエリカさんとマナミさんと2人のチーママが支えてくれながら一緒に盛り立てながらという話してくれたんですけれども、もちろんのことでオーナーママのさゆりママも現役でバリバリと変わらず一緒にグレを走らせていこうと思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。素晴らしい。やっぱり気配りがいいですね。最高です。私だけではないんだよと。素晴らしい、ね、さゆりママもいてっていう、ね、なるほど。光を、ね、光オーナーママがいて、ママがいて、チーママがいて、3人いらっしゃる。チーママ2人ですね。そうなんです。チーママが2人。あ、2人いらっしゃるのね。はい、でその下の方にリスちゃんもいるわけです。歌舞伎部長と。じゃあ僕たちが作ったら大パパがいて、パパがいて、チーパパ、チーパパがいて、黒谷先生と俺はチーパパですよ。チーパパいらっしゃいます。まあ何よりね、10月1日はね、お花がすごいみたいよ。ポルシェミルがね、花でね埋まっちゃいますね。奥沢さんの誕生日の時ね、8月ね、パパ8月8日が誕生日なんですよ。はい、大体ね、道路にね、普通はね2列ぐらいしか並ばないのよ、4列5列並ぶんですよ。あら、道路にはみ出しちゃった。いや、お世話になりましたよね。だから本当本当、あの頃はもうドンペリの嵐ですから。ああ、そうでしょう。毎晩です。100本飲むんですよ、一晩で。女性が並んじゃうんですか、その100本。いや、お花がもうバーッと並ぶんですよ。お花がね、ごめんなさい、女性が並んじゃう。飲食店じゃなくて普通のお客さんのお花が多かったですね、やっぱり。すごいですよ。これで一緒に行った時、ね、あるお店ですけど、すごい花でしたね。そうそう、あれもね、周年あんなもんじゃないですよ、今回は。あ、そうですか。ブレたもんだって。はあ、
10月1日僕はね明日同窓会なんですよ高校の時の、はい、だけど、まあ、ちょっと忙しくて行けないから申し訳ないと思ってちょっと体調も整えないといけないし10月1日に合わせてねもうねそう体弱いもんですからやることいっぱいあるもんだから明日同窓会どうしても来てくれるんですね金谷高校っつってですね、はい、大隅半島の高校なんですけど、はい、初めてこの前甲子園出たんですよ近くの高校が、すごいじゃないですか大きい隅っこですから僕本当に田舎が来たんですよ、はい、小さい隅っこなら分かる大きい隅っこってのもね、大隅半島もねそうですねいや俺同じ鹿児島でよく分かるんだ本当ね地図を見ると、はい、一番隅っこになるんですよ、はいはい、そっから来た大きい隅ですね、そう、はい、大きい隅なんですね、はい、で谷さんの方は微妙に都会なんですようちより垢抜けてるんですよ、ね、いやいやそう、はいもう本当に田舎ですからうちは。大隅と小隅なんで。うちはもうアイラ郡カモってもうねそのハヤトがすぐそばの、はい。ただしハヤト通りがありますから、ねはいはい。ハヤトロードと。はい、人から言われてあなたの道って言われたんだ鹿児島に行くと。だからしょうがないから俺が作った道だよと。嘘ばっかり言ってきますから。道路に谷があったりして。田舎島してるんですけど、ね。そう。もう最高ですが鹿児島って。はい、ね。鹿児島ってし。王様なんですよね男が。あ、旦那さんはそうなんですよ。旦那さんは王様なんですよ。で奥様は？奥様は奴隷みたいなもんですよ。裏に隠れてるこの番組出てる人から叩かれると思いますよ。奥さんってのは奥にいるから奥さん。奥さんで。あ、そうですね。そうなんだよ。だからさっきのあれ読んだら、はい、多分本を読んでる人が叩かれると思いますけど、はい、僕らで言うとおーいっつって奥さんは奥にいる人なんです。はいはい、でこの男の世界には女の人入ってこないという、はい、なんですね、ええ、だから洗濯物も男の洗うものと女の洗うものは別々だったり、はいはい、風呂はもろん男は先に入ってる、はいはいはい、そういうのにを子供の時見てたもんですから俺はそんなもんかなと思って、はい、したら俺もううちで尻に敷かれてるんです松岡紀子さんに、はい、勘違いしてると勘違いあんた何勘違いしてんのって言われて鹿児島じゃないのよここはって言われていやだけどテレビで亭主関白の、はい最後よけ谷さんって俺聞いたことあるんだけどね、はいはい、そう言われてるだけなんですよ、ね、ですよね誰も家を見たことないんですよ、うちでは神さんのお母さんと同居してましたし、いやだからパンツまで履かしてるみたいなイメージがすみませんパンツ自分で履けるんですよね俺もう奥沢さんゴルフやるかしてゴルフ場で行って横浜カントリーってね、まあ、有名なコースね戸塚、はい、の隣のゴルフ場でゴルフ終わって、はいね、パンツ履こうかなと思って谷さんパンツ履けなかったら履かしてやろうかっていう人がいるんですよ。なんだとテレビ見た人で、なんかパンツ奥さんに履かしてもらってると履けないんだって。自分で履けますよパンツぐらいって。すみません、パンツは自分で履けますんだ。そんな子供じゃないんだよ。すみません。で、谷家ではあれですね、王様と女王様。そう、女王様。女王様。だから女王蜂がいて、王様ぶってる坊やがいるという裸の王様ですよ。うちの話はどうでもいいんですよ。なんか僕なんかが見てて意外とねあの成功してる人とか出世してる人って奥様を大切にされてますね。たくさんの方ずっと見てきたんですよ ね、 そうですよね。だから大地さんもすごいいつも奥様に気遣ってらっしゃる。ドーマさんはもうだって奥さんの話よくされるしね、はい、いや僕はもうほらいつも虐げられてるんですよ。家帰る孤独なんですよ隣にいるんだけど喋ってくんないから。本当に奥様を上手にこうやる方ってみんな出世してるんですよ。です僕はあのまあクルーザーずっとやってるでしょ、と結構もう億万長者の方成功した方っていうんだけど、それはどうみんなそうですか。やっぱりみんなやっぱ奥様に対して、だ奥様をこういうふうにやってる人ってやっぱあんまりうまくいってないですね。ちゃんとこうやっていや奥方様扱いをしてる方っていうのはやっぱうまくいっていて、あの手本とさせていただきたいな。じゃあ先生これで CM 行きますけど、はい、大事奥方様にこれからします、ね、はい、ちょっと CM 行ってください。はい、
タクシーは2つ0円に加え1台のキャッシュバックを行っております。こちらが今回使用する新しいキットになります。素晴らしいですね。あれ？社長じゃない？あ、社長！おお。社長じゃないですか。すいません。何してるんですか？今ね、はい、大事な商談中だから。すいません、バーテンさん。グラスシャンパンでもあげてください。あっちで行って飲んでって。久々に音楽をやりたいと思います。はい、どうぞ。ナチュラルボーンソウルです。ぜひ。続く無限の世界で手と手合わせ一緒
ょ抱えきれない思い出でしょ。どんなに姿が立ち変わっても、だからこそあなたを信じているから。 Yes I know 開け my side だって泣いて駆け出そう。ワンツースリー数えて一緒にいた月日を一人では乗り越えられなかったことも ジェラルボーンという名前でですね、はい、活動させていただいております、うん、はいはい、今日はこんな素晴らしい番組ですね、はい、お呼んで歌わせていただいて本当にありがとうございます。ありがとうございます。一つだけすみません、はい、ちょっと告知ありまして、はいはい、10月の、10日、はい、金曜日ですね、はいはい、六本木にありますモフ東京という、ライブハウスがあるんですけども、はい、そこで、イベントがあります、僕たちが、所属しているルーツプロダクションというですね、はい、プロダクションが、主催をする R フェスタというイベントがあります。そこで僕たち2人ナチュラルボーンが、歌わせていただきます。なのでもしお時間ある方、テレビをご覧の皆様もそうですしね、はい、あのお時間ある方はぜひぜひ見に来ていただければと思います。今日はですね、ちょっとすみません、1曲だけという形なんですけども、そうですね、ちょっとしっとりした曲をちょっとお届けさせていただいたんですけど、はいはい、できたら僕たちの顔と名前から覚えていただければと思います。まあ、ライブとかはね、もっと、楽しめる曲とかもいっぱいあったりするんで、もしよかったら、ね、ね、はい、各自ツイッターとかもやってるんで、はい、僕が第一で、僕がヒロムと言います、はい、もしよかったら皆さんご覧ください、はい、ぜひぜひよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。
こちらが今回使用する新しいキットになります。素晴らしいですね。あれ？社長じゃない？ああ、社長！おーおーおお。社長じゃないですか。すいません。何してるんですか？今ね、はい、大事な商談中だから。すいません、バーテンさん。グラスシャンパンでもあげてください。あっちで行って飲んどいて。休憩時間の間に歌も聴けたし、そろそろ、縁も竹縄って感じで、新しいまた浅野先生はもういつも紹介してます。おうちゃんね、彼はまたあのちょっと自己紹介して、いろえお仕事とかね。あ、すいません。そこにマイクがあるから。あ、マイクも。あ、つけてる。はい。大丈夫です。あ、すいません。皆さんよろしくお願いします。おうちゃんです。イベントをやってて。月1回2000人とか動員してやっています。皆さんよろしくお願いします。すごいですね、高戸君とね。やっぱりね、高戸君ほらお花をね、ちゃんと送ってくれて、今日誕生日で、V2 ですかね今日、彼がいる、ね、誕生会、はい、V2 でガンガンやってる最中ですよ。だからこっち出れないからっすね。ありがたい、ありがたい。浅野先生、弁護士の浅野です。よろしくお願いします。もういろんなトラブルの場合がねそうそう、なんかあれですね、男女構成のもつれが得意なんじゃない？そうですね、ご相談はたくさんいただいてますけれども、ね、男女構成のもつれだったら俺が相談乗りますよ経験と。いやだから谷さん家庭の方で悩んでおりますから谷さんに頼んだら高くついちゃうような気しないですか？なんか、まあね、例えば相談ね、相談行ってもね、まあ浅野君だったらお金払わなくていいような感じ相談であれば無料でお聞きしますんで。そう、そう。テレビで言ったの？いいよ。はい。たくさん来ますので嬉しいです。それとですね、はい、なんか可愛らしい女性が、福島さん、はい、自己紹介してください。福島マリナです。今はダンサーと芸能界に入りたてなので、まあ、頑張ってます。はい。松竹芸、どこだっけ、松竹の、はい、松竹歌劇団 の、 OG の方たちがまた結成されて やられてる SKD OG スタスというところで、はい、踊っております。けど AKB のような感じなの？あ、全然違います。ラインダンスって感じ、はい、そうですね、昔からある、はい、ラインダンスとか日本舞踊とか。そのイメージは全然わからないけどな、はい、ね、はい、まあ、こう一点で感じで、はい、ゴーちゃんなんかいろんなああいうパーティーやってて、はい、まあ、今日のテーマ今からやるんだけどね、はいはい、誇り高い男というテーマなんです、はい、誇り高い男、うん、なん かどういうふうに感じる、その言葉自体は。そうですね、まあ、僕のイベントは皆さんに比べては全然誇りがない感じなんで、ドーマさんのように誇りの高い男に。いや俺、いや誇り高くないドーマさん、そうだ、誇り高いんですか結構。いや全然高くないですよ僕、はい、
誇り低いんですよ。浅野君はやっぱりあの、はい、スーパーね、それこそ東大を一番出たような人だから、誇り高い男なんだけど、すごくなんかフレンドリーな、ね、彼は受けがいいんですよ。全然そう怒ったところはないんですよ。俺は東大の法学部でだって、それがないんです彼は。まあそれがまたなんか誇り持ってるんでしょうけどね。どんな感じ、やっぱ誇り高い男っつったら。そうですね、まあ、自分の仕事に自信が持てる人ですかね。なるほどね。まあいろんな誇りがあるからね。やっぱ誇り高い人なんかプライドみたいな、いろいろなったりとか、いろんなこともあるじゃないですかね。やっぱりそうですよね、はい、そうするとそのプライドがまたプライドが高いんじゃないのとか、いろんなこともあったりどうもするじゃないですか。いろんなね、あの誇りっていろんな問題が起きてますよね、はい、例えばあのデータで面白いのがあってね、あの収入がねすごいたくさん上がっていくでしょ、はい、と収入の多い人と収入の低い人を比較すると、あのすごい親切な人は収入が低い人の方が親切なんだって、収入高い人の方が態度が悪いことが分かった。うん、それであるデータで、あの例えば車がねこう歩行者の時パッて止まって、はい、あの渡らせてあげたりするじゃない、はいはい、の時にあの歩行者がいてもパッて入っちゃう人といるじゃない、横断歩道を、うん、いますいます、車とね、はい、います、あの統計を取ったの。そしたらね、高級車ほど止まって止まらない、うーんで安い車、安いったらまあ、あれか、まあ、うん、低価格のお車の方は止まって歩行者をちゃんと帰ってくれることが、それ どういう意味があるんですか。いや俺は逆だと思うけどな、俺も逆だと思うけど、実際にデータ取って、車はそうじゃないかもしれない、確かに。ああ、そうですか。車の場合もそうだし、ね、それからいろんな実験でやってるんだけど、だあの実際にそれは言えていて、あのお金持ちの方があのなんか親切じゃないです、じゃない、優しい、寄付の額も確かに多いんだけれども、例えばこうやって、みんながいくらか今日ね均等で出演料、あの仮に1万ずつみんながもらったとするでしょ、で、みんながもらったとするで、何かあった時に帰りになんかこう募金とかって寄付する人は、あの収入の貧しい人の方が寄付するんだって、お金持ちの方がやっぱりこう、やっぱりっていうかこういうふうに入れちゃうっていうのがデータ上入れちゃうからお金持ちになるのか ね、 そうね、データ上はどっちが先かって話ですね、あるからっていう、まあ、変な話ですけど、はい、言い方ちょっと違うかもしれないけど、はい、お金持ちの方が言葉悪いけどケチだっていうこともあったりするよね、うん、それはイコールいい意味で言うとお金の大切さが分かってるからとか、はい、我々貧乏人の方が格好つけてね、はい、結構見え張ったりするんですよ。さっき誇り高いって言いましたけど、見えはね、そんなに金もないのに、大地さんが我々貧乏人って言うから、ね、か同意ができて首を縦に振っていいんだからいけないんだから、なんかそういう、ああでも俺高級車が絶対止まると思ってました俺。僕も思ってました、ね、他は違うと思ったけど今、いや僕はね自分で運転するからね、はい、やっぱりね高級車の方がね、あの若者顔で運転して、ね、走って、ね、そうなんですよね、うん、で比較的やっぱ止まらなかったの、まあ、車種一が BMW とかね、ベンツとかやっぱ止まらない。ただあの車に乗って性格が変わる人も奥さんいますよ。あ、いますね、突然ね、いやどうしたんだいっていうぐらいね、はい、なんかもう言うだろうなんて思って突然変わってあの密室の中に入るとね、俺もあの密室の中だと全然あのそういうの変わらない人なんですよ。前入ってどうぞって、あ仕事の車だな、入ったらってうちのマネージャー前にいるんです言うんですけど、この人は仕事だから先行って行ってって、あんなとこで変わる気しないんですよ。そうですよね、どうぞどうぞ、ゲームがあるじゃないですか。でゲームでもやっぱりこうあのバンカースでもモノポリスでも、はい、お金をいっぱい持ってて、で自分はこう借金ばっかりをゲーム上で抱えるじゃないですか、はい、あとお金持ってる人の方がやっぱこういう態度になってくるんですよ。お前ほら早く払えよとかこうやったりやったりとかね、ゲーム上でもそういうことが分かってます。だから、まあ、今日誇りっていうテーマなんですが、うん、私たちも成功してお金持ちになってもあの常にこう媚びを垂れてね、今日大体今日いるみんなそういう感じじゃないですか、常にこう低くあっていたいなって、そういうことを誇りにしていきたいなと思って、ね、でもそれがやっぱり昔から言うかっこいい言葉ですよね、はい、稲穂はね実るほど媚びを垂れる稲穂っていうぐらい、はい、やっぱりかっこいいですよね、はい、なんかそこにあのそこに謙虚正しさなんて、はい、そういうのが出ると、はい、俺日本、まあ、偉そうに言うわけじゃないんだけど、日本の良さってやっぱりその謙虚だったりなんか礼儀正しいとか、なんか女性で言うと奥ゆかしいとか、なんかせっかくいいのあるんだから、はい、それしたらもっとかっこよくなりますよね、うん、かっこいいっていうのは、
なんかみんなが奥沢さんって言ってかっこいいんだって、俺が奥沢だよってしてかっこよくないし、俺も谷隼人だよって言ってかっこよくないと思うんですよ。みんなが奥沢さん谷さんっていう、なんか人に親切にとか、うん、人にこう思いやりを持ってたり、まあ、思いやりもねちょっと感じ悪く、変な余裕で押し着せじゃいけないんですけど、やっぱりね人にね優しくなれる自分がいる時がね自分が一番幸せなんだと。で相手もだから道をちょっとすれ違ってもなんかピリピリオーラの人はやっぱりうっとこうね、そういうのってあるでしょ、電車乗ってても何でもありますよ ねうっと失礼ということがすっと自然に出たり ね外国じゃその何エクスキューズミーとか言っちゃいけないとか、すぐ何弁、ね、法律の問題で、ね、そうですねあんまりこっちからごめんなさいとかね言っちゃいけないとか言うじゃないですかだって日本の予算ってそうだもん、あ失礼って言ったらね、うん、喧嘩にならないはずですよ。そうですよ、ホームでも足踏んだのなんとかとかならないはずですよ、うん、どうしてそこに行かないのかなと、うん、それがなんか誇り高きとかそういうことでいろんな意味で言うとやっぱりなんかそのプライドがあるんだ。そのプライドっていうと格好つけてるプライドじゃなくて、もっともっと誇り高き男っていうか誇り高き女というか分かんないんだけど、なんか自然体でいるのがイコールになると一番いいですよね。自然体イコールやっぱりその人がいろいろ磨き上げてきたいろんなものがこう身についてって、そうすると一番自然体だって、所詮俺たちだって叩けば埃りの出る体なんですから構える必要ないですからねそうそういうことで、そう、ね、そうよくね、うん、いろんな、まあ、いろんな銀座のビルなんかでもそう、銀座は成功してる人が入られるんですけど、はい、僕はちょっと前にもインタビューの時そんな話したことあるんですけどね、そのあるバブルの時期に、要するにお金使う人だけをいいお客さんみたいに銀座が扱った時があって、そうすると古いお客さんが、おいって、今稼いでね、横柄なこうやってやって飲んでる人ばっかりをね、大事にしたんじゃ一流ってんじゃないよという、この人間の中身の一流ってどうぞどうぞお先に、みんなよくエレベーター降りてきた時にもうこんなになって、もういかにも成功者みたいな感じの人がもう見かけただけであって、そういうもちろん、働いた大いに戦った人が銀座に飲み来て、で事務所でお茶いっぱいくれって言ってパワハラなんて言われながらね、だからお金稼いだ人がやはり稼いだ人にいい気持ちになってもらえる、はい、だから稼いだお金を持ってきて、おいってみんなチヤホヤしてくれて俺にご褒美みたいな、癒しの究極の癒しだからね銀座ね、そういう意味で貴重な街だと思うんですけど、やっぱりあどうぞどうぞ先生どうぞ、このお先にどうぞって、これが言えるか言えないかね、これがすごくこの男のプライドのある意味の逆に根源、勝ってる人間の今の素晴らしいですね、そこだと思いますよね。長く見ててね、でこう成功してる人いるじゃないですか、でどうぞどうぞっていう人ね、成功してるのにこう姿勢の低い人ってね、やっぱね10年20年経ってもずっと息が長いんです。ところがね、俺はってこう成功してこうやってる人ってね、そういえばあいつどうしたって消えてるんですよね。だからそういうところでやっぱりね、中身って大切ですよ ね。だってやっぱり周りがこう立ててきたりいろいろする問題の時、こうやったら周りが逃げてきますね、そしたら自然に倒れますよね、ですよね。おっしゃる通りですね、一人ではいけないですよね、だと思いますよ、だってどんなことやったって。そこでね問題、僕意外といつもニコニコしてこうどっちかというとヘラヘラしてるんですね。とね、これ韓国の友人に怒られましたね、あと中国の友人にも別で怒られた。中国っていうのは全員じゃないんですが、彼が言うにはこう堂々としてるのがかっこいいんだって、だからヘラヘラしてるじゃダメなの。で韓国の友人も全然別の友人だけど、そういうふうにやっぱ言われて、お前ヘラヘラしたらみっともないと、だもっとこうやってて、で黙ってどっちかというとこうやってろってわけなんですね。韓国の友人は黙って、はい、うん、そう、中国の人も言ってましたね、こうやって、はい、だからで確かに韓国 その友人と中国の友人はすごいモテるの、モテるんです、モテるんです。日本人にモテるんですか？あ、日本人の女の子にすごいモテるの。え、日本人の女の子に？日本人の女の子にモテるの。だからヘラヘラしてるのより、うん、日本人のやっぱりこういうふうにやってるぐらいの方がこう、あ、この人はすごいっていう、なんかこう女性を引きつける何かがあるんでしょうね、うん、結構分かって
ってるみたいで、ね、見た目オーラみたいな見た目オーラっていうんですかね。だから怒りたいかぎあれそういうことやろ。だから ねそうあれちょっと待ってついモテようと思って俺もねえ待ってごめん、あ、あれ車回しといてとかこうやったりとかね、あれ車回しといてとか早く回せお前とかこういうのがなんかモテちゃうわけ、かっこいいと思ってね。まあね、一時そういうのもあるんでしょうね。だけど成熟した女の人っていうのはそういうのをね見抜いちゃうから、今先生おっしゃったように息が長いか短いかのね、はいはい、この間なんかテレビでやってましたよ。怒ってくれる人がいないからやっぱり怒ってくれる、怒る、何やってんだお前ってね、怒ってくれるっていうのは愛情の裏返しだからみたいなね。だからわざと怒ってくれる、怒ってもらってお金を払うんですね、怒ってくださいって。そういうビジネスがなんか、そうですね、現れて僕も見てました ね、 それ言ってたけど、ね、大事ですよね。福島さんは、はい、どうですかこういうことに関しての男のそういうどういう人にやっぱり誇り高い男と普通の人でいたとすればどっちが魅力感じます？やっぱ私は優しくてやっぱあんまりこう偉そうにしてない人の方が好きですね、うんうんまあ、みんなそうだよね普通はね、はい、そうですね、うん、まっすぐですね。やっぱね、そうやっぱりそのどんだけ出世してもこう頭を下げるっていうところにこう誇りを持っていたいですよね。やっぱりね。まあ同じ環境でね、同じ空気吸いながら、はい、ね、そのえばってる人は空気代いっぱい払ってるんだったらね、少しえばらない。同じ環境で同じね、なんていうか自然環境の中でね、同じようにシェアしながら生きてるわけだから。ちょっと稼いだからでどこを、まあ、勘違いした時期も僕もありますけど、だけどやはり逆にねそうやってやって恥ずかしいですよね。どうぞどうぞってこの方がやっぱりねどっかいいんじゃないかと思うんです、ね、若い時ってやっぱり土間さんそういうふうに勘違いしたりね、そういう人たちも役者になりたてでね、テレビでこうなった時は俺で回ってるんだろうと思ったりして、それがどっかで早めに気がついて、そうですね、なんかそういうのもね最初から出来上がってるよりも僕はまあそうですね、最初はちょっとこうギスギスとガツガツガツというか若い何かあっていいような気がします。そう突っ張らかったりね、そこから先輩にこういろいろ可愛がってもらって小言をもらったりなんかして、そこからこう見上げ上がっていった方がいいんじゃないかなっていうちょっとしますけどね、はい、熟していくんでしょうかね。浅野君なんかはやっぱりあれでしょ、はい、本当に大学からなんかあの弁護士さんという仕事もやっぱ先輩こう序列があるんじゃないの。そうですね、まあ、私は周りもみんなすごかったのでやっぱ自分はすごいなっていう気持ちにはあまりならなかったですね。どういうふうにすごかったの？そうですね、私よりも頭のいい方々たくさんいましたし、うーん、それはなかなか、まあ、その負けないようにっていう気持ちはもちろんありますけれども、うんうん、僕が一番だなとは思えない環境にいたので、なかなかそのおごり高ぶるような機会もなかったですね。うん、東大のその中でも、はい、やっぱりこうなんていうの、席次ってつくわけやっぱり。そうですね、成績の、はい、表に出るのそれ。だから東大首席で卒業とかいるじゃない、出るの、首席は。そうですね、首席って言ってる方は首席って言ってますね。私は本当なのかどうかは知らないです。一応一番の人が最後の卒業のやつ述べるって言いますよね。あ、掃除とか当時とかね、はい、そうです、うん、あれもしのぎ削ってるよね。そうですね、めちゃくちゃ大変ですよね、あれね、どこまで行ってもね自分が立派だって僕思ったことないし、うん、今も思ってないんですけどね、どこ行っても上には上がいてね、うん、なんか自分はダメだってこう思っちゃうこと多いですね。だって先生ハーバードでしょ最後。黒岩です。いいですけど、いやいや、ね、僕ね、まあね、某有名大学行ったんですけどね、またでこうね成績をね、で絶対に首席で卒業しようって決めたの。でもうそのね現実化するためにものすごい血がにじむような努力するわけ。ほとんど毎日徹夜なの。で無事最後の方なんかもっとそうなるの。どうしてって、ずっと成績を A で行くわけで、オール A で行きたいわけと、結構みんな B を取ったりするからやった。 でも最後の最後で B 取っちゃったら終わりでしょ。だからオール A で行くために A を取っていくわけ。ところがそうすると、実際には僕はやっていないのにセクハラをしたとか言って訴えられたりとか
すごいですよ、引きずり下ろし合いが。うん、あの本当にもう慶応ですか。いやいや、もう言えない言えない言えない。もう大学、ね、あとあのすごかったですね、セクハラ本当にして、それからあとあの考えられないことをやりますよ。もうとにかくだからあのね、東大でね苦労してあれだったけどもね、なかなかね厳しいですよね。やっぱね、誇りをね、変なところで肩書きで誇りを取ろうっていう人って世の中にたくさんいらっしゃるので、あのそういう方々に2回も3回もあの心をこう折られる経験が私なんかありましたけどね。ハーバード首席ですか、じゃあ。いやいやいや、全然そんなことない。いや相当ね、なんかね、ハーバード2番目なんだ。そんなことない、そんなはい、一応ね、某有名大学をね、あの一応成績トップで卒業しました。ただね、首席って言っちゃいけない。 B とかが C も取ってた人がなんかそれ首席っていうのを選ばれたら、僕はオール A で成績トップで卒業って言ってはいいけれど、首席って、ね、席ではない、あの言っちゃいけないんだ。なんかいけないの。そのアメリカは首席って首席として選ばれて、そして学生代表として総代をなんかやるから、それが首席なんだって。ああ、そうですね、うん。だから首席じゃないんだって。だから一応オールA成績トップで卒業とは名乗るのはいいわけ。証拠ありますよ。全部A ですよ。ってこうバーンって出せるわけなんですよね。首席って何で選ばれるんですか。首席って何で選ばれるんですか。はい。なんで選ばれるんですか。首席は。成績だけじゃないんですか。でしょう。だから僕はアンフェアだって言って、学長に、あの文句、あのアンフェアだって言って、すごい向こうに出しましたけどね、あの審議出せって言ったけど、あのダメだと。まあセクハラだけじゃなくて、その時なんか僕のことを、僕は悪くないの、記事が出て、記事がいろいろ書いたでしょ、はい、その記事が課題表現で書いたの、それは僕は関係ない、向こうが書いたんだって言ったけど、はい、それはあの取材の人が書いたわけで私は関係ないって言ったんだけど、いや君が言ったんだとか、無理やりだからもうそうなると貼り付けられるの、悪いレッテルをつけたそんなのもあって、だから、何年かぶりで10年ぶりかでちょっと変わった時も、その時にお前はで僕はしてないってすごい立証したつもりだったのに、10年後ぐらいに僕を言ったら、お前はあの時セクハラはしたし、なんかマスコミに詐欺はしたって、とかしてない、本当にしてない、にもかかわらず、先生、迷惑そうで、だから悪い足を悪い足を引っ張る人ってね、だってこれが本当だったらわざわざこんなテレビ通して言わないじゃないですか。そうですね、だから悪いね、人っていてね、本当足引っ張る、だからテレビ通してはね、足引っ張られてもね、あんまり悔しがなくて、そういうのはね何回もある。であとね、成功した経営者に聞いたら、明日の100万円がなくて、もうあちこち借りに行ったっていうことが人生の中で5、6回あったって言いますよね。だから大成功した社長さんたち、だからあの人生こうね、山あれば谷っちしていけないですね、こうそこありでね苦労しながら、ね、いやいや、だから先生たちはね史跡とかね、どうのこうのって、俺だって昨日歯医者さんに行って史跡取りに行ってきた、ね、うまいうまいうまい、おちげるしおいちゃん、おいちゃん、最後に。おいちゃん。わけわかんなくなっちゃった。僕のイベントの世界もやっぱりもう足引っ張る、本当に多いですね。やっぱりあのメンバーとかいっぱいいるんですけど、そのメンバーをなんか他のイベントやってる人っていっぱいいるんで、そこのメンバーに、はい、俺のとこ来い、俺のとこ来いよとか言って、本当に多いですね。はい、あ、今、なんかイベントやってらっしゃる。あ、イベントやってます。はい、おいちゃん、これなんか1000人とか2000人集めて月に1回2回やってるみたいかね。1980年代に、あのパーティーでそんなになかったの、はいはい、でね、あの1980年代、はい、3つの大きなパーティーがあったんですよ、日本で、はいはいはい、それが1つがバレンタインクラブ、聞いたことある？聞いたことないね。それからもう1つが麻布クラブ、はいはいはい、もう1つがあの清居町クラブって言ってね、あのそれまでいわゆるそれが、まあ、名前が俗称で弁護士パーティーっていう表現をしたの。どういうことしたら、男性が当時の1980年代ですよ、あの男性の会員会費がパーティー参加費がだいたい男性が1万円ぐらい、1980年代女性の会費が、そのパーティーに来るのが会費がだいたい7万円ぐらいだった。その代わり男性の質あのいいのしか集めてない。だから女性結構ね、親がそこ行ってくださあのによって行かせられたって言って、三大パーティーって言って、その清居町クラブの
まあ、今あの K 先生はあのやっぱ精神科あの病院やっていて原宿のやつ、もう一人 の, あのなんだバレンタインパーティーというのは今精神コーポレーションという名前になって、あの T 先生それこそ相原さん の, あの旦那さんがあの経営しているあれをやっていて、まあ、御三家で麻布クラブってもすごい有名で、僕はあのその麻布クラブっていうの の, あの社長をちょっと学生時代にやってたもんだから、あの結構ねやけを出していてね、未だにねたまに昔の人だと、ああ昔のあの時の麻布クラブの社長さんとか言ってね言われることで、まあでも30年前ですけどね、あのありまして、まああのそんなんありましてね、パーティーで楽しかったですね。今は全然パーティー変わっちゃって、もっとすごいチャラいんでしょう。チャラいなんかね、早稲田大学の数振りみたいなのが出てからなんか変ななっちゃったんでしょ。そうですね、まあ昔の話聞いてたらちょっと今はちょっとまあ違うなとは多々思ってますね、はい、ということで、そろそろコマーシャルに入ります。はい、わかりました、はい、こちらが今回使用する新しいキットになります。素晴らしいですね。あれ社長じゃない？あ、社長。おお、社長じゃないですか。すいません、何してるんですか今ね、はい、大事な商談中だから。すいません、バーテンさん、グラスシャンパンでもあげてください。あっちで行って飲んどいて。はい、実はね、この前ネット僕見てて、はい、精神科医って初診料とか診察料って安いんですね。はい、安いですよ、ね、安いですよ。安い、普通の病院より安いみたいですよ。だけど、まあ、ものすごい需要が多いんですってよ最近。そうでしょ。もう予約でおそらく先生のところなんか、ね、2,3 週間いなかったら、はい、もうすごいでしょ。もうバック
いっぱい。あ、パンクの、はい、もう朝の9時から夜の11時までもういっぱいで、今日ももうギリギリまでいっぱいで。そうでしょう。はい、うちカウンセリングもと、あの心療内科部門、精神科部門、いろんなのがありますから。ちょっとネット見たら、はい、すごい書いてあった。うわ、先生はすっごい忙しいですよ。だって電話してもなかなか繋がんない。やっぱりほら診察してんだよね。ずっと。ありがとうございます。やっぱりそれだけ、はい、やっぱり病んでる人が多いっていうか。そういう言い方でいいですか、病んでると言っていいですか。病んでる人が多いのと、もう一つはね、はい、治せる先生が世の中にいないんです。あ、いない、治せる先生いない。だからびっくりした。あの、もちろんいい先生たくさんいることはいるんですけど、だから今日も来た人は土曜日だから香川県の人、北海道の人、九州の人、東京の人、今日はいなかったですね。地方から皆さん来て、あの、ぜひ治したいとうちに来て、あの、口コミなんです。やっぱりあそこ行ったら治ったよって患者さんが患者さんに言ってくれるので、でうちに来ると治るので、あの、治しますよって言ってね、治します。だって先生だけどテレビにあれだけ出てると、はい、やっぱり本当に北北海道から、ね、はい、それこそ九州沖縄まで、そうですね、知ってる人いっぱいいるでしょ。はい、でどうしてそうなってしまったかって、もちろん薬はあのどこも均等に出します。うちもあの、ね、あのドクターたちが何人かいて、で出していくんですけどね。だけどあの問題はね、薬をどうやって立っていくかっていうことが上手にできるところがない。寝れないっていうと、はい、じゃあこの薬出しておきましょうなんですが、よく考えたら風邪薬っていうのは飲んだら治るための薬じゃないですか。でも睡眠薬っていうのは治るための薬じゃないんですよ。あれ寝るための薬だから、寝れないという人が言った場合、飲み続けなきゃいけないわけ。飲まないときは寝れないっていう症状だから、だから治るんではなくて一時的に抑える薬っていうのが基本的な考え方。だから抑える薬だから絶対やめなきゃダメなんですね。抑える分だけやめ、そうですね、最終的にはね、あの、できるだけおやめになることを、ね、あの、抗不安薬と、あの、その睡眠薬については、あの、そんな感じはありますよね、とってもね。で、抗うつ薬も最初はうつ薬が出たら、しばらくしたらそれがなくなっていくような指導をしていくっていうことが本当は大切なんですよね。もちろんその他複雑な病気の場合は出さなきゃいけないのももちろんあるんですけどね。あと事件がまたこの間もあったでしょ、はい、あの、はい、子供の事件とか、はい、この間ね、おかげで、はい、あのニュース番組それで2つほど出たんですけど、そうするとその忙しい中にニュースと新聞の取材が入っちゃうので、それであの大きなニュースが入ると結構忙しくなっちゃってね。はい、なんで、あの犯人はどういうあれですか、ね、あの必ず新聞社で分かってくるので、それを分析してね、と普通に答えなきゃいけないから急いで情報を捉えなきゃ取ってこうやって調べるので結構時間かかりますね。ああっつって、ね、先生あれですか、今日多分、はい、テレビ見てる人に、はい、その睡眠薬飲まないで、はい、まあ、なかなか眠れないとかいう人も、はいはいはい、必ずなんか、ね、寝れる方法みたいななんかはないんですか、そういう飲まなくてもみたいな、なんかこういう方法すると、はい、寝れるよとか、まあ、昔言うと何、羊が一匹な数えてればいいんですよずっと数えちゃって眠れないとかあるじゃないですか。はいはい、あの個人差が あるんですけど、はい、基本的もちろんすごいたくさんあるんですが、基本的には運動不足っていうのがありますよね、寝れない人。ということは疲れてれば眠るよ、眠れるよってことですか。基本的にはそれですよね。あんた疲れてないから眠れないってこと。はい、基本はそこです。もちろんそれだけではないんですが、はい、一つはそれですね、はい、ですから例えば昔だったらうちは麻布メンタルクリニック西麻布にあるんですが、あの辺にも昔は江戸時代お屋敷がいっぱいあったわけです、はい、と朝あそこからあれですよ、うちからと大手門とかまでお城までみんな通勤してたわけですよね、歩いて。そうですよね。で昔吉原行くぞって、まあ、その昔は新橋とかの辺にあったんですが、うん、じゃあ吉原に遊びに行こうって人歩いて行ったんですよね。多いですよ、うん、じゃあなんかすごいエッチな悶々とした気分になってよしやるぞって言ったらそれは7時間後にそれをするためにみんな歩いて行ったのね。で考えると現代の人圧倒的運動不足ですよねちょっとタクシーからちょっとね行ってあれじゃダメだ、うん、だからたったの文明がこんだけ入ってたったの150年、それまでは馬力か人力だけだったわけですが、あのモーター、まあ、エンジンとかああいう蒸気機関も含めて自動のものがあってたった150年、人類の歴史は、まあ、チンパンジーから分かれても500万年、まあ、120万年150万年と言われてますが、このそのうちたった150年だけが人力をほとんど使わなくなっちゃった。だから急にはやっぱ寝れないですよね。例えば箱根から走ってきたと思ってください、東京までずっと一人で、その日夜
いやー寝つけなくてっていう人いないでしょ。もう倒れて飯も食わない多分寝ちゃうでしょうね。その場合ね。はい、はい、分かりました。何かさ、観客の人で、先生に質問ないですか。そうですね、ないですか。ないみたい。なんか悩みがあったり、その精神的にとかちょっとこんなことでって。ちぃちゃんない。例えばこうダイエットなんか、ね、ダイエットしたいとか。あ、ダイエットサインもある。あ、そうそう、やっぱね、ダイエットは催眠療法が有効ですね、とてもね、はい。ダイエット催眠って聞きたい人いるんじゃないですか。なんとなくちょっとなんか、あ、はい、はい、どうぞ。はい、やっぱりね、だってダイエットってすごい簡単なんですよ。一つは、食事制限をすること、もう一つは運動すること、この二つだけなんです。でも分かってるのにできないから苦労するわけじゃないですか、ということは脳なんですよ。大脳なんです。あ、大脳学者とか大脳、そう、大脳についての専門っていうのは、あの内面については心理学者なんですよね。あの外科的な解剖学の方は大脳の手術ですが、大脳の機能はどうかっていう方は心理学的な精神科のとか心理学の方の領域になるんですけれども、結局はあの太ってしまうっていうことは、まずストレスを抱えるとすごい食べてしまうっていうことが分かっています、研究結果で。ですのでそこは催眠療法で抑えることによってストレスを減らすこともできるし、そして、運動することについても、運動すればいいのが分かってるけどできない、そういうところはやっぱ催眠療の力を借りると非常に簡単に運動しやすくなるので、あのすごくいいかなというふうに思います。もちろん体に負担をかけないでいい運動ってなります。それから最近の研究で分かってるんですが、筋肉っていうのがすごくいいことが分かってるんですね。で、筋肉があると風邪をひかないことも分かっていますし、筋肉があるとあのがんなんかの免疫の抑制にもなることが分かっています。ですので、あの筋肉があると、あのもちろん年取った時にあの転ぶことないので、車椅子生活もあの控えられるので、ぜひ皆さんジョギングすることをね、あのおすすめさせていただきます。で、もう一つだけ打足ですが、ちょっとダイエットとは離れるんですけど、あの老人ホームって、あの僕仕事で行くんですが、老人ホームって何のホームだと思います？こういう質問しても何なんだと思うかもしれませんが、銀座にふさわしくないと思うかもしれませんよ、ね、老人ホームっていうのがあるでしょ。僕は老人がたくさんいるところだと思ってたんです。違うんです。違うんですか？違うんです。老人の中の、まあ、現実的には現在のところ女性が圧倒的に8割が女性に 1、2割が男性というところなんです、老人ホーム。それから老人ホームは半分以上の方が車椅子なんです。つまり老人がいるところっていうカテゴリーではなくて、足が不自由になってしまった老人がたくさんいるところっていうカテゴリーの。だから足が丈夫であれば老人ホームに自分自身が行く必要は実質なくなるわけなんです。だから足を鍛えることがものすごい大事。そして足はこれ大腿骨って言って、ここに骨が2つあるんですね。このすねの黒いからあれですけど、すねの外側の筋肉を鍛えるということを特に皆さんしてください。これをやるとかかとが あって足のつま先が上がる筋肉なので、ここの筋肉があると将来車椅子の厄介になることはないので、覚えておくといいかなと思います。筋肉を鍛えると皆さんいろんな病気を今後抱えることもあるでしょうが、その時に免疫がすごい活性化するので、いいと思います。夜は寝れるし、いいかなと思います。ダイエットにも役に立ちますし。先生の、はい、最近直近 の、はい、テレビ出演は予定では、特には今は地上波の特に今はないかな。ニュースとか収録したけどもやったと思うんですけどね。はいはいはい、珍しいですね。なんか結構ちょこちょこ見てたから、はいはい、いや10月なんですが、毎年10月ってものすごい忙しいんです。学術会議っていうんですか、あれが10月すごいたくさんありまして、それでね、今また10月もアメリカに2回ぐらい行かなきゃ本当はいけないんですが、で自分とこの患者さんも見なきゃいけないから心理系クライアントも見なきゃいけない、教えなきゃいけない、学会もすごいやってて、ね、10月はちょっとスケジュールが組めないぐらいいっぱいなんで、はい、わかりました。残念ながら
すいません、ね、奥田さんは今月はないですよね。この前であのアウトプットかアウト、テレ東の番組以来、うん、特別ね。そうですね、まあ、あんまり出過ぎるのもね、我々ね、あまり本来得意じゃないから。谷さんはなんか今度携帯電話のなんか、いや、この間のちょっと、日テレのちょっとトリックハンターという番組を撮りまして、それが今放送日がちょっとあの、10月の1日がちょっとずれるかもしれないというところでそんなのやっておりまして、でまた今週の土曜、まあ、来月の土曜日ですか、ちょっとデビさんのちょっとあの美山鎮なんてことで目黒雅叙園のちょっとタキシード着てちょっとお手伝いしたりとか、ちょっといろんなこと、まあいろんなこともやらなきゃいけないもんですから、先生みたいにちょっといろいろあの催眠なんとかとかできないもんですから、まあそっちので頑張んなきゃと思う。でもやっぱり聞いてて本当に思いましたね。やっぱりあのやっぱり体健康心健康って言い方おかしいんですけども、やっぱり自分のあの奥田さんそうですよね、体が病んでるとね、どうしても気持ちがねやっぱり病んでいくんですよ。そのためにおっしゃった通りに、やっぱりジョギングやったりね、本当なんかいい汗をかいて、なんかやっぱり健康でいれば心も明るくいれるかなっていう習慣ですからね。そうですね、早く起きてやっぱりせっせと歩く、うん、あ、いいです ね、はい、ね、で一番お金かかんなくて一番いいじゃないですか。日に当たる、太陽に当たる、うん、早く起きてせっせと歩く、ちょっと汗がにじむぐらい、うん、だと思うんですね。そうするとね、はい、そのメラトニンがうんぬとかなんとかね、そういろんなことは、ね、そしてやっぱり心臓もだんだんこうあれだけど、やっぱり一日少しでもこう早く動かしたり、ね、そうですね、なんかすると、で先生がさっきおっしゃったこれもそうなんだけど、この後ろにあるこのふくらはぎなんかもね、やっぱり第二の心臓って言われてぐらい少し動かしたり、うん、いろいろさ、だから僕は自分はジム行ってるんですけど、ジムに行く必要は何もない気がするんですよ。ちょっとまあお風呂お湯を入れてる間ね、少しその腹筋でもいい背筋でもいい、少し階段を上がり下りでもして、いい汗をかいてお風呂で入ってスッとして銀座でも行けばいいんじゃないですか。いいですね。ま今まとめに入ってますからね。そろそろ終わりにしようしてはいます。まとめです。はい、ネオン焼けってダメなんですか。ネオン焼け。ネオン焼けってあるんじゃない。なんか言いますね、ネオン焼けって。まあどうなんですか、ネオン焼けって。間違いなくあると思います。ネオン焼けは。間違いなくある。はい。あの結構体にいいんでしょ、ネオン焼け。とてもいいと思いますね。相当いいですよね。ママのお店はあの匠ビルでしたっけ、はい、ですよね、はい、匠ビルですね、はい、ね、素敵なお店で、ね、はい、客席は 何席ぐらい、ちょっと小さなお店ですので、あの20坪しかないので、あの客席としてはカウンターが8席と、あとテーブルが、7席でございます。はい、テーブル7卓だから結構ね座れる。やっぱりね、あの僕が思うんだけどね、そのいろんなことで何かあるとね、そのでも最近ずいぶん変わってきて、その人の目があるから銀座に出れない、そういうことをねおっしゃる人がたくさんいた。でも最近はね、やっぱり仕事で頑張って稼いでる人はもう周りが見てるからとか人の目とかそういうこと関係なくね、やはりね、あの子供がね喧嘩するだけだから、あんまりお金残しても、まあ、これ残した人が喋った方がいいんだけど。本当だからだって相続税とかいろいろ大変なことになりますよ。本当にだからね、なかなか持っていけないからね、使われる。そうなんです、まあ、あのように持っていく人もいるらしいんだけど。持ってくる。墓参り行ったら手が動いてたらって、ね、こう話にならない。やっぱりね、周りの目気にしないでね、やっぱりね、バカやってね、遊んだ方がいいですよ。そうするとね、明日もまた元気になれるから。じーっとね、お金ね、夜中が数えてるのが趣味だっていう人もいるかもしれないけど、やっぱりね、まあ、これにも書いていただいたけど、もう稼いでそこにいろいろね、あの稼ぐところに美学も、仕事して美学もあるんでしょうけど、やっぱり使う美学もあるから、やっぱりね、その周りの目、こう世間が狭くなってるでしょ、どうしても、ね、名前が売れてくると、あの人がこうだあだこうだ、もうこんなことやめて、もうね、バンバン稼いで、その人の悪口なんか言ってないで、バンバン飲みに、まあ飲みに行って銀座を宣伝してるかもしれない。ね、でも大人が遊べる唯一の街が銀座ですよ。そうですね、だからね、形あんまりね、そのこだわらずにね、そう、なんか言うんだったら何でも好きに言えと、ね、なんか書き込みがどうだこうだって残る、関係ない、こういうスタイルでね、生きた方がね、やっぱり男らしさの最後のね、その誇り高い。そう、まあ、僕なんかちょっと誇り高すぎちゃって、なんでプライド高いか分からない。
このちょっとまあエコジーなところはあるんだけど、でもねやっぱりそれもみんな個性でね、個性でやっぱりよしとどんどん飲もうじゃないか、ママ、まあ、誕生祝いおめでとうってね、10月1日はみんなで大いにね機嫌を上げてね、いい気分で飲みましょうと。なんかまとめ入ってる？最高ですね。ね、ね、まあまあね、そうですね、うん、なんかこう最近ちょっと言いたくないんですけども、うん、そのまあツイッターとかいろんなことがあって、うん、人のどこに行ってるとかそういうばっか多いでしょ、うん、だからそれをあんまり気にして しまって今そうなんです、奥田さんがおっしゃった通りね、まさにいいじゃないよと、うん、自分の稼いでる体遊んでるんだし、そうなんですね、まさに別に壊してるわけじゃないんです、そうなんです、もう俺なんかしょっちゅう書かれてますよ、うん、また可愛い子を連れて歩いてる、連れて歩いて悪いのかいと、うん、そうなんです、ね、だってその若い子が相手されるだけ俺も頑張ろうと、うん、先生そう思ってんのよ、連れて歩けない人がひがみで言ってるだけ、ね、ね、まだ老人ホーム入りたくないのよ、そう足を鍛えてる本当に足まだ大丈夫なんだ、足鍛えてるから、うん、素晴らしい、そう、ね、本当お願いしますよ、はい、うん、はい、お金のことなんですけど ね、はい、あのね使うことも大事だっていうことすごい思いますね、そうです、あのお金をお金僕 ね心の闇とねあのお金って意外とつながってるんですね、そうでしょ、お金がないとこうなるし、あるとこじゃあそれ、ね、あんまり溜め込むとおかしくなるでしょ、おかしくなるんです、心配になって、はい、でね、お金がうまく入ってうまくいく人ってね、自分のやりたいことをやってるんじゃなくて、お金が入るときは相手がやってもらいたいことをやってあげてお金をもらうわけ、はい、なるほど、だから労働力を提供して、その会社からお金をもらう、簡単ですね、で相手がリバウンド的にね、はいはいはい、で今度はそうすると自分がやりたいことはどうするっていうんですが、皆さんほら仕事で自分のお金をもらうのにやりたいことをやりたがるからトラブルになってうつ病になるわけで、トラブルね、はい、でお金を払うんですやりたいことには、だから銀座に行ってのでお金を、お金を入れるときは相手のやってもらいたいことを考えてあのお金をいただくというふうにやればうつ病にもならないし楽しいし、そして銀座でこう飲むこともできるし、やはり日本で生まれて東京あたりうろうろしてたらやっぱり銀座で飲みたいじゃないですか、で、ね、貯める喜びね、はい、貯める喜びせこせこせこバンバン行こうじゃないかというねそうね、お金がこう回っていかないとね、はい、ね、お金はよくね回っていくと回るっていうか、そうするといい効果も生まれてくるんじゃないですか ね、 そしたら人のことなんかあんまりぐじぐじ言わないでしょ、風が吹いたらね、おけががなんとかかんとか ね、はい、ね、みんな回ってるわけだから、うん、だから結局ね周りマイナーじゃなくてやっぱりね銀座が忙しくなると本当にね全部がいいんですよ、やっぱりねあの稼いだ人が使って、また、まあ、雑誌もいろんな雑誌あるんだけどスキャンダルばっかり書いててね、あの、まあ、こういう公共の場であんまり言っちゃってもねあれかもしれないけど、写真週刊誌が出てからね、あのなんとかでとかあのいろんなね、あのピカッとフラッシュとか、まあ、いろんなところでみんなスキャンダルスキャンダルであの暴いちゃうから、そうじゃなくて要するに あちらも仕事でしょうけど、やっぱりねある程度そういうものをねあの多めに見るじゃないけど黙認してねするとこはしないとやっぱり経済良くならない思います。ああいうのに怯えてね、びっちりね、びっちりはっきり言い切れる。良くない。男がいて、はい、女がいたらね、そう、そこにね、愛してる好きが生まれるの当たり前ですよ。だから、はい、ね、肉食がいなくなってというね、うんうんうん、日本男児がね、もっともっと元気になってね、やっぱりね、そうやってね、遊びに出かけてくるぐらいのね、さっさと早めに寝よう、明日も仕事。だから疲れてぽっくりしね、行っちゃうかもしれない。で子供が揉めてたんじゃどうしようもないというね。そうですね、はい、ということで、はい、要は贅沢は敵ではなくて素敵だと生き方ですね。あ、そういうことそうそう、ね、そう贅沢はね敵ではないです、素敵ね、そうそう、うん、そういう消費があって、ね、指し示していかなきゃいけない、うん、今の若い人たちってどうしたらいいかっていうのが分かんない、モデルがないと、うん、だから日本ってこういうのがいいって自分たちは作っていけないので、だからこれ見てあドーマンさんいいなとかね、うん、会長いいなとか、ね、あの俳優さんいいなとか、こうみんなが思ってそれを真似していくから、やっぱそれを作っていっていただきたいなって思うんですよ、そうですよね、私も作っていく側にならなきゃいけないんだけど、みんなで行きたいですよね、そして誇り高き男を探しましょうよ、ね、そう、分かりました、はい、みんなで元気になる、そうですね、はい、ということで、今月はまたこれで終わりますけど、はい、来月また同じように、はい、ちょっと、もっとこう、そうですね、ちょっと、はい、ゲストを今度ちょっと増やして、はい、頑張りましょう、はい、じゃあ、今日はこれで見ていただいてありがとうございました、はい、それで5年後の銀座漫才、はい